こんばんは。たかおです。どうも。7月になりました。なんこれ、七夕？七夕仕様になったんか。七夕仕様になっとる。え、すごい短冊やん。短冊と泡。短冊と泡と星と。願い事はみんなが幸せになりますように。健康に、健康に、元気に、平和に過ごせますように。パッと思いついた、パッと思いついたこと。あとは別に。願いはないな。わお、すごっ。宇宙なのか、宇宙なのか、夜空なのか。宇宙なのか。なおさん、ありがとう。たかずかしかかたん。あれ、織姫と彦星ってなんか最近。あ、宇宙服着てる。あ、じゃあ宇宙か。よっとととととと。七夕、
キカキ。よっ。なお、なおさん。宇宙服クマヤンたち七夕はありがとう。ありがとう。クマヤンたち七夕タワー。首大丈夫ね。大丈夫。これはあれだから、宇宙服のヘルメットだから大丈夫よ。そう、ヘルメットのみ。ヘルメットがあれば宇宙に行けると思ってるクマヤン。なんか宇宙服のヘルメットって重そう。重力ないけ重くないかな。宇宙に行くまでは重くて、宇宙に行ったら軽くなるのか。太陽ってすごいよね。太陽って炎っていうかですよね。しんべえさん、何これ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 、これはポートタワー。ありがとう。ポートタワー、あ、ポートタワータワー、ポートタワー。7月になった瞬間誕生日迎えました。おめでとう。ポートタワーでいいんかな、これ。七夕に関係あるタワー？これ？七夕にで飾ってあるやつ。さよんす。今日の私、ジューマ。
姫のリリーベ、もうすぐですね。今日レッスンしてきた。週末はリリーベ、ポートタワー、勝手にポートタワーつって、誕生日おめでとう。パチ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 、イエーイ。確かにリリーベからのオンライン話し会やん。いっぱい話す、オンラインあるよ。夏、夏さやん。確かに久しぶりだな。いつぶりだ。なんか遥か昔って感じがするんだけど。確かに夏、夏さやん、まだ決めてない。夏っぽい服にしようと思ってるけど。どうしようか。夏さやん、え、あれ夏服ってこと？スイカカラー、緑色の服持ってないやん。赤も持ってない。ま、探してみるか。確かに浴衣、浴衣珍しいですね。アイス食べながらとかある？ない。スタッフさんに怒られちゃうかも。アイス食べるなって。アイス食べるんじゃないって。休憩時間じゃないぞって。そう、食べながら話せないしね、肝心なとこで。全然喋れない人になっちゃう。まあレアですけどね。夏はアイスがすぐ溶けるんで。もうどっちかにしか集中できないから、どっちかになっちゃう。食べてるか溶けてるか。
サイアン溶けてるよって。4月か。夏は暑いと思うよ。もう暑いもんね。もうだって確か夏って家出た瞬間から暑いもんね。で10分ぐらい歩いたらもう疲れてるもんね。今日カラオケしようかな。カラオケタイム。カラオケタイム。愛の重さ？わあ、ちょっと最後に歌うわ。最後か真ん中か。大人列車。真ん中。お隣ですね。昨日なんか昨日だったっけ、カラオケ。昨日ね、私は歌ってないけど。サングラスで使うと、公演曲はあんまない。最近あんま披露しない。最高を決
僕の知らない君がいて、君の知らない僕がいる。それが恋の始まり。サングラスで君はいつだって眩しくて、ちゃんと見れなかったんだ。黒いアップデート、僕はカッコつけてたけれど、本当は恥ずかしかっただけ。あっという間に過ぎ去ってゆく青春と噂。上半身だけ起こして名字にくんづけで呼ばれた。僕はどんな顔してれば、やらしい目で見てないって信じる。いつの間にかの君がいて、いつの間に僕もいる。二人大人になった。サングラスで僕はかけないつもりだった。だって似合わないだろう。永遠なんてずっと先のことじゃないのか。君にはどう見えてるのかな。わかりにくい些細な変化、グラデーション様。泳ぐかな、泳がないかな。サングラスで君はいつだって眩しくて、ちゃんと見れなかったんだ。黒いアップデート、僕はカッコつけてたけれど、本当は恥ずかしかっただけ。あっという間に過ぎ去ってゆく青春と噂。サングラス。動き出した車輪、君が乗っているのに、駅のホームで数秒僕は間に合わなかった。遠い街へ向かう噂聞いていたけど、まさかこんなに急だと知らなかったよ。さよならを言えば、自分の気持ちちゃんと
日が来ると今しかできないこと、もどかしいだけの青春。いらっしゃった。孤独を知るよ、若さとは不器用でやり残すもの。大人列車僕はまた乗れぬまま、見送りながら胸の奥の痛みに何か教えられる。こんなに悲しい別れと深いぜ、都合の口で光を探すように、悲しみ克服してゆく。これは難しい、この曲一人は。最後決まりましたね。なんか途中おかしくなった。どうしようかな。アイドルなんかじゃなかったら歌えるかな。いつの日からか気づいていた、胸の奥で揺れるときめき。今日は来てるかな、来てないかな、探してしまうの。目と目があっても微笑むしかない。他の誰かにバレちゃったら、あっという間にスキャンダル大炎上。好きだと伝えられるのに初めての切断。
少し勇気があれば。歌番組で歌いながら、カメラの向こうをあなたにサイン、 I love you のウィンクをしたけど見ててくれたかな。私の部屋に遊びに来てほしい、手をつないで歩きたいけど、パパラッチたちがほらずっと狙ってる。だけどアイドルやめられない、あなたは分かっているので、応援してくれてる。ファンを裏切れないと、もしも次に生まれ変わったら、みんなの前で堂々とキスができるような、女の子になりたい。あんなにも憧れてた、歌って踊れる日々よ。燃えるような恋をしてみたいけれど、今じゃないってきっと神様が言って、よかった。卒業すると聞いたい、絶対それまでは誰も好きにならない。アイドルなんかじゃなければ好きだと伝えられるのに、初めての切なさどうやって隠せばいい。もう全てを捨てたっていいと、あと少し勇気があればステージ飛び降りて普通の子になれた。歌いました。HKT さん、なんか なんかクールな、メイクノイズ歌ってみよう。暗闇のドーベルマンが牙を剥くように、不意に現れた男、威嚇していた。愛された記憶がない、一人で生きてきた。疑うことだけ覚えて、暗い眼差しで優しくされても、どうすればいいのか、睨みつけるしかなかった。どういう顔で泣けばいいの、誰かのことを待ってたのよ、教えてもらった。どんな甘え方、信じることが怖い、鎖に繋がれてしまうと声
見上げていると息が苦しくなる。美しいものを忘れて手が届かない。夢なんか儚いもの、そのまま消えてゆく。初めから見てない方がもっと楽だろう。世界の全てを諦めた時から私は強くなれたよ。どういう声も気にならない。愛する人はここに来ない。誰にも頼らないよと強がらせてほしい。奥歯噛みしめ我慢しても涙が勝手に溢れる。ここではないどこかへといつかは出て行ここの曲、踊ったことないのに踊ったことはないけど、どうかな。陽を急がせろ、ローロマンスが始まるよ。雨が雲が梅雨が明けたらこっちのもの、早送りカレンダー。街角のカフェのテラス、パラソルやっと開いて待ち望んでいた夏が近づいてくる。天国に一番近いあの海へ誘っていたい。今年こそ二人きりで海横ノースリーブ着替えた頃に僕が
ろう。空を忘れて来い、どうも僕恋の真っ最中。眩しい木々の蝉が鳴いたら雨が降ってる時間はないよ、すぐにキスしよう。君が好きだ、もう大好きだ、今日この気持ち伝えたい。季節前に首だけなんだ、僕の負け早送りされんだ。紫外線じわりじわりとなんだか強くなって、それをまくった分だけ肌が焼けるよ。この街を脱出したら砂浜で見つめていたい、夕暮れがやってくるまで眠ろう。どんな水着着替えるのかな、でも誰にも見せたくないよ。Oh, oh, oh, oh. さあ南風を吹いてくれ、この胸の奥さわさわと青い白いまだおとなしい、考えてる余裕ではないぞ、燃え上がろうぜ。僕を好きか、もう大好きか、今日そんなこと聞けないよ。夏がきっとこの先に期待して、準備中、情熱は誰んだ。上半期早かったですね。これからは下半期の時代だよ。青空を忘れて来い、どうも僕恋の真っ最中。眩しい木々の蝉が鳴いたらためらってる時間はないよ、すぐにキスしよう。君が好きだ、もう大好きだ、今日この気持ち伝えたい。季節前に首だけなんだ、僕の負け早送りされんだ、早送りされんだ。早送りカレンダーね、早送りすぎるね。イエーイ、早送りカレンダーすぎるね。うん、早い。早すぎる。あ、12秒。いや、ちょっと。ちょっと今日じゃないか。今日じゃないな。いつもなら。ありえるけど。
違いますね。愛の重さここで どうしようかな。最近ね、あんまり曲聴いてないんだよね。なんか通信悪いかも。ちょっと ちょいやっぱり皆さんもですか？ちょい悪い、ね。自分参加。今日の坂道はなぜか長く遠く見える。立ちこぎする体力もなくなりため息、オレンジ色の光も今日は真っ暗だね。星もない空はもう味方じゃないな。今日のミス思い出して、肌トランプ点灯中重くなっちゃった。プライドとほら荷物ちょっといて休んでいて
頑張っていた僕はずっと褒めるよ。溢れそうな涙は全部今夜で流し尽くしちゃって、こっち見て笑って、君が今大切にするべきなのは自分だ。誰よりも思っているから、誰よりも頑張る君のこと、ぎゅっと抱きしめる。否定されて落ち込んで、そのまま流される。行き着いたその先には何かがあるのか。心についたその傷、さっぷりと治らない。痛み知り優しくなるプロセスと信じよう。もやもやばっすぐ投げちゃって、コンビニついつかっちゃって、記憶の蓋は飛ばしてさ、ほら明日の自分を大事にして。君が輝きを止めちゃダメダメを積む人、無視して美しい花の周りは外敵もたくさんいるって言うでしょ。だから古ぼけた呪縛なんて振りほどいて走ろう。雨が降る夜に休んで、晴れたらまたそこから進めばいい。きっと大丈夫だよ。君の今までの努力を星に変えたなら、綺麗さに世界中感動の涙を流すだろう。今日の君だって頑張っていた僕はずっと褒めるよ。溢れそうな涙は全部この世の中に尽くしちゃって、こっち見て笑って、君が今大切にするべきなのは誰も思ってるから、誰よりも頑張る君のこと、ぎゅっと抱きしめる。誰か願いし君が好きだ、ルスリルが消えてくる声は高いし、作った劇が大好きだ。また自分のことを思って、自分のことを一番褒めて、僕が頑張る君の姿を見せるから。あれ、あ、いやむずい。私が3人必要ですね。違う曲。何にしよっかな。ヒロインと狼。しちゃう浮かれたイチゴはまか、広い学校で私を見つけた奇跡を信じてよ。意地悪な君は聞こえないふりね、雲の形をたとえるだけ、君に似た猫みたい、そうやって惑わすずるいよ。大好きだってそう言ったのに、優しくするって言ったのに、
また違う子にキュンキュンして、ヤララの呪文君あって、チュルリラパピプ、チュルチュルリラパピプ、もう嘘はやめてね、チュルリラパピプ、君なら騙されてない、ヒロインとオオカミ、週末は絶対会いに来てほしい、行き先は私のとこ、君に会えないから寂しい時間は空に話しかける、優しさだけでは気持ちは途絶える、愛で満たしてほしい、いっぱい君のように甘いパフェ、お得意な言葉にやられる、もうやだなんでいつもキョロキョロリン、私はずっと君を見てる、浮気厳禁落石注意、大好きの呪文届いて、パピプペチュルチュ、パピプペプペチュルチュ、魔術パピプペチュルチュ、エクストラホットな可愛い。このチケットは乗り換えなし、それがルールよ、定期購入いたしましょう、これで二人は幸せ、だって大好きだってそう言ったのに、優しくするって言ったのに、また違う子にキュンキュンして、さよならの呪文一緒に、チュルリラパピプ、チュルリラパピプ、他は個人差があります、チュルリラパピプ、だってだって悪い狼に噛まれた、チュリラパピプ、チュルチュル、もう嘘はやめてね、チュルリラパピプ、君なら騙されてない、全部が好きよ、ヒロインとオオカミ、ウォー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 、本当かな、本当ちょっと途中途中おかしくなったな。ああ、かわいすぎる。かわいすぎん。いいね。チューリラパピプ、チューリラパピプ。じゃあ偶然シンフォニー、君がううん、なんでもない、あー、にぎわう声ちらみで
興味ないふりをして自分の名前を確認する春だ。君が駆けつけてきて心ときめく。ねえ、同じクラス。好きだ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 本当に。君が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 大好きだ。来年こそはって信じていた。この恋にワンチャンスが来た。好きだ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 本当に。クラス外で君に出会う偶然しほに明日もきっと話せますように。このままでいいの。会えば話すだけだと、ついに同じ時過ごす。君も教室で恋をするのがいい。時計がベース刻み、ベルが響くよ。早く会いたい。好きだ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 絶対に。これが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 運命だ。ご機嫌な式に乗ったパフォーリンだ。チューニングいらないくらいに。好きだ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 絶対に。心躍る君も踊る届けハーモニー。きっとソングに負けない曲を二人で作ろう。君に出会いメロディーが動いた。やっと気づくこれが恋でモジュレーション。テスト中の君初めて見た。この恋は常にホルティシモ。もう君しか見えない。好きだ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 本当に。君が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 大好きだ。来年こそだって信じていた。この恋にワンチャンスが来た。好きだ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 本当に。クラス外で君に出会う偶然シートに。明日もきっと話せますように。このままでいいの。かわいい、めっちゃ。かわいい曲やな。キュンキュンね、かわいい曲。
若ママコレクション歌ってみよう。
かわいいかわいい。雪ですね。続かない
て否定していたけど本当ねこの海にはもうないわ。あの人がいないなら日に焼けることもない。夏のキスはずっと残る。日焼けがそばかすになるように見つめ合ってごく自然に唇から唇へと愛が伝わった。夏のキスはずっと残る。鏡のその中に映ってる今の胸がキュンとするよ。心のこの足跡後悔していないわ。最高。最高ですね。やばい、戦争。大丈夫か。大丈夫か。焦った焦った。くしゃみ出ませんでした。愛の重さ歌うか。トゥルトゥルルルルルトゥルルトゥルルトゥルルルどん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 。風に吹かれながらひらひら舞い降りてきた日々自分自身何グラムかをわかっているのだろうか。日差しの眩しさも光の切なさも知る。もし地球に引力なんて存在しなかったら、僕が見ていたのは僕の理想像をこういう君でいてほしい。勝手に描いてた腕
くこともせずに愛の重さ初めてわかったよ。君の気持ち背負ってみて知った。心がしびれるくらいなんかまるで世界かつぐような重さ。今の気持ち何と比べてみればいいのだろう。無責任に愛した頃は軽々と持ち上げてた。人は本気になればなんでも動かすことができる。困難から救い出そうと火事場のバカ力さ。君を守りたいと思い始めて、その存在が大きすぎて躊躇してしまった。ちゃんと考えなきゃダメ。気持ちなんかどっちが重いとか客観的判断できないよ。心は見えないから、きっと死にそうでいたら自分の方にいつも傾いてるはずだって思い込んでいた。そのバランス真実とは後で明かされるもの。君を失いたくない、だから僕は強くなる。どんな涙だって拭ってあげるよ。人を愛すその言葉は限りなく重い。愛の重さ初めてわかったよ。君の気持ち背負ってみて知った。心がしびれるくらい、なんかまるで世界かつぐような重さ。今の気持ち何と比べてみればいいのだろう。無責任に愛した頃は軽々と持ち上げてた。誰のことを一番愛してる？心の空に雲がかかって月が見えなくなった。どれだけ待てば暗闇の中に光り明日の太陽を。東京の照らしのたとり羽を広げながら、その真実疑うように重たくのしかかって、あの夢にうなされてしまう。誰のこと
ことを一番目に愛してるのか教えて、眼差しで来たのにまぶた閉じて握りようとしてる。そう私は二番目だって分かっているから、死にたいのあなたは私の全て、人に締めするためには誰を殺せばいいのだろう。窓のガラスに息を吹きかけ、雲を飛ばしたかった。風を待っても満月の形まで間に合わない。圧倒的な悲しみとか孤独抱え込んで、自分だけのその正義に何度も絶望してる。この日々は普通にしかない。誰のことを一番目に愛してるのか教えて、手の甲に爪を立て責めるように答え待ってる。二番目以下は他人ってこと、誰が誰だって構わない。私はあなたのためにこの命と引き換えに誰を殺せばいいのだろう。失う手にするものは同じ価値とは限らない。愛していても愛されていても満たされない。目に映るのは誰のことを一番目に愛してるのか教えて、眼差しで来たのにまぶた閉じて握りようとしてる。そう私は二番目だって分かっているから、知りたいのあなたは私の全て、独り占めするためには邪魔する者たち消して、私だけの世界以外誰を殺せばいいのだろう。手にするものは愛していても愛されていても、未来の闇が深くなるだけ。重いですね。重いね。めっちゃ重い。まあみんな一番目に愛してるってことは知ってるから大丈夫ですよ。あと一曲ぐらい歌おう。はい。僕の太陽歌おうかな。太陽もまあ暑い。君は今遠くの
人差し指空に向けて巻きつけよう。白い雲ともやもやした気持ち、悩んでいたって仕方ないよ。行こう明るく、嫌なことの一つくらい誰にもある。下を向いて落ち込んでたってダメさ。心のその空晴れ渡るまで上を向くんだ。君が世界のどこかで泣きながら泣いたって必ず僕が探す愛しさが目印さ。太陽は何度も夢を見る、永遠にあの地平線から眩しい光は得れる気に。君は今僕の太陽。一人きりで夜の闇に怯えないで、僕はいつも君のそばにいるよ。もし世界中が敵に回っても僕は味方さ。ただ悲しいことなんて忘れて、なんでもないように笑って、一人じゃないよ君は、夜明け待つ人がいる。太陽は何度も夢を見る、青空で今諦めないで。時には雨だって降るだろう、泣かないで僕の太陽。太陽もし覚えれたって、待ってる誰かを思い出して、君だけが僕の太陽、君だけが僕の太陽。いい曲だな。に浸る。なんか余韻に浸る。ねえ、楽しかった。
ありがとうございました。最高や。何錠買ったら見まーす。よかったよかった。7月か。よろしくお願いします。7月。夏や。なおさん、しんべえさん、バリーさん、よっしーさん、おしゅういちさん、さとけんさん、みつるんさん、ひろとさん、えーちゃん、まいせんたん、ようへふさん、おたてさま、ろくおんさん、ふじぽんさん、みっちーさん、とっとりたろうさん、ソウルメイトさん。ありがとう。電波おかしくなった？なんかおかしくなった人とおかしくなってない人？あれ？じゃあまた変わったら読もうかな。髪伸びたよね。順調に髪伸びてるよ。なんか眠いかも。これはこのまま寝たら快眠になるんじゃないか。
これはまさか。これはまさか。ここで急にあのテレビ見出してお菓子食べ出したらもう2時か3時になるから、ここで私の分かれ道よ。あとはどうなるか。一回テレビはつけるだろうな。分かった分かった。もう電波は途切れないよね。なおさん、しんべえさん、バリーさん、がんちゃん、よっしーさん、おしゅいちさん、さとけんさん、みつるんさん、ひろとさん、えいちゃん、まいせんたん、りょうへいさん、きちねさん、しんじさん、二学期は学級委員さん、猫のおかずさん、せいやんさん、神戸のひっきーさん、オーサムさん、しゅうぞうさん、F渋谷さん、しげっきーさん、セミコロンさん、うっしーさん、たんたんさん、偏西風さん、ミッドナイトシュガーさん、恋してカープさん、ふたてさま、ロックオンさん、フジポンさん、ミッチーさん、とっとり太郎さん、ソウルメイトさん、サトッシーさん、ありがとう。これ私のがこう名前読んでる時って皆さんあれ何なんか何かしてるの。あのなんていうかな、あ拍手してる、あそうなんだ、ああの耳にインプットなのね。あ心の記憶なんや。じゃあね。バイバーイ。バイバーイ。